まあ今度はド忘れで行こう。出たよあの月光が。ゴルサポお助けバリア気合い。終わったって感じ。俺雑誌屋に変えたいなこれ。正午わら。あの月光が見たらもう絶望なんだけど。うん。正午ゴルサポ信者いいね。ゴルサポおたわり気合いで金バッジって。なんで金バッジまで使ってそれに行き着くのか全く分からん。ゴールサポーターに絶大な信頼を寄せてる。何なんだろう外人の前これ。正午金バッジわら。金バッジでゴールサポーターに気合に行き着くのも気違いすぎて。しかもその抜け方するとさ経験値取られるんだよ。マジで下戸に経験値と吸われてるんだけど、あの抜け方するせいで。正午地雷判別バッジ。しかも最初の抜け方下抜けたせいで経験値取られちゃった。泡当てながら下に行けば大丈夫なのに。それ月光がいきなり経験値持ってかれて最悪。下戸にあそこで下抜けされて経験値持ってかれると進化遅くなるから、ああやって学習装置解除してもらわないといけないからめんどくさいんだよ。下戸やめてくれ。俺の溶け方やべえ。もうゴルサポ下戸やめてくれマジで。ほんと痛い痛い痛い。ゴルサポに絶大な信頼を寄せて何なんだろうマジで。ちょっとなんでゴール守ってねえんだよマジで。どこ行ってたんだこいつ。まあでも雑誌屋が弾入れたのバカだな。弾余計なとこで弾入れる雑誌は弱いから。いやこれ逃げられないよこれ。いや波乗り逃げるのに使いたくないんだけどあんまり。いやちょっと回復間に合うかな。いや出た大文字。大文字じゃ意味あかんて。えぐいな。気違い集団かまた。渦がまあまあ刺さってて笑っちゃった。はい削っていく。消防文字いいね。はい削ってくんないかな。いやそれはえぐいて痛いんですけど。消防最高の仲間とのバトル楽しもうね。なんかお互いレベルが低い。なんか俺雑誌屋にすればよかったなこれ。あの逆を お助けばり、おたばり気合いゴルサボだったらさ、俺連雑誌屋に変えた方がまだマシだった。正午でもごつめし雑誌屋下手やん。痛いんよ。
あー遅っ。勝負あん。勝負優しくしてほしいよ。痛いよ。さすがにきついきつい。もうなんで大文字なのマジで。ゴルサポ月光がいつ来るんだよ。来てもまあ火力出せ出ねえし。ゴルサポをたまり気合い。痛い。バカだなこれ。相手も相手だよな。もうレベル低すぎてなんかもう呆れちゃうんだけど。相手もアホだもん。正午ゴルサポ流行ってていいね。正午味方ナイス。点数返したいんだけど。まあさすがにいくらバカでもいるか。味方が。ああ。正午味方誰もついてきてないね。きついな。正午ごちめし。そもそもさ、ゴルサポを下校に巻く意味って何だろう。おいピクシー、お前死ぬぞお前。は？どういうこと？正午ごつめしもゴルサポゲコ使おう。どういうこと今の。マジで。さっきのどういうこと？あばいないと使っちゃった。いや笑っちゃっていないと使っちゃったんだけど、やばいな。結構今ここに2分ユナイト刺してたけど、びっくりしてユナイト俺も使っちゃったよ。マジでどういうことなんだろうあれ。僕ザシアンと戦闘したくないんですけど。勝負楽しそうで何よりやねん。あーもうさ勝負ヒー勝負はまあちょっとガチャ回したいから点は入れとくか。下戸のあの地中ユナイトで笑っちゃってさ、2分半で使っちゃったのがなきつかったのユナイト。
ワンチャンもしかしてあるか。ちょっとどこで使ってんだよ。下校相変わらずやろあれ。正午あゴルサポ役に立った。ゴルサポ神かもしかして。ゴルサポ役に立ってるやん。結構ゴルサポ役に立ってるよ。下校の50ゴルサポで止まんなかった。正午下校に感謝やね。ゴルサポ そんな役に立つ。正午味方ないっす。ゴルサポって ね、そんな感じなの。ゴルサポってゴルサポ役に立ったが最後50点であれセカンド割れたのが下校の100点なんだけど、ゴルサポでゴール止まんなかった。ゴルサポマジか。もしかしてゴルサポ結構強い？もう絶対負けだと思ったのに。あの地面ユナイトでよく勝てたな。勝負強い強なんですけど。2分半のさ、2分半で平和に向かってユナイト入ってるのによく勝てたのよ。大文字魔法。勝負勝っちゃったね。ヤドランのユナイトからマホクシーのユナイト重ねるのが動きが強かったね。なんか相手ザシアン一強だったから。さっき12万で今回11万食らってんだけど、やばいな。硬さだけだったらほんと一流だと思うわ。負けだと思って最後適当に動かしてたんだけど、なんか味方が結構本陣止めたみたいで、まあ俺もシールド割ったからな、シールド機波乗りで。